MBS かな。今日、あ、エビス奥田です。今日参議院 の兼職禁止の法案を提出するということらしいんですけれども、まあ、こういう一連の事態がありましたけれども、もし兼職禁止がなくなれば次当然出られるという。あ、そうですね。それはやっぱり一連の発言を受けて審判を受けなきゃいけませんからね。兼職禁止規定が外れれば審判を受けますよ。だから自民党の皆さんとかね、もう維新の会を終了させるのか、まあ、僕自身を維新の会の代表として終了させようと思ったら、兼職禁止規定外してもらって、僕を参議院選挙の場に引きずり出してもらった方が早いんじゃないでしょうかね。